南終点です。皆様にお願いします。持ち主不明の荷物や現物がありましたら、サービスに乗務員の方々にお願いしますください。
重曹です。西宮北口方面、京都、嵐山、北千住方面はご理解ください。西宮北口神戸方面は1号線、京都嵐山、北千住方面は5号線へお越しください。次は高速の目の終点です。ルージャ左側です。